はい、高須田パークの、パノラマコースには、壁があるのかどうか、壁とかね、楽しめるのかどうか、ちょっとしたポコさんがあるのかどうか、検証してみようと思います。はい、高須田パークゴンドラ降りてでさ、このみんなここばか滑るじゃん、ダイヤモンドコース、うん、で向こうはあんまり行かないじゃん。なんでかというと、あのスノーボーダーの人歩かなあかんからでしょ。でここもそうでしょ。ほらこの差15メーターぐらい歩かなあかんじゃん。ここまで歩いとるか、20メーターか30メーター歩かなあかんな。この辺から滑れるな、うん、ということで、両サイドねガラガラなんですよ。あ、今日いっぱいおるか、あれはたまたまか、たまたまだな、あの量はたまたまだな。ちょっとノーカットでいくね、カミカミだったり、間延びしたりするかもしれませんが、ご了承くださいということで今日スキー履いてます。で、ちなみに僕は、高須のパークとダイナランドを、中心に、週に40本ぐらい動画をアップしております。あと何言うんだっけ、カミカミでごめんなさい。なんだっけ、あ、そうだ、高須のダイナね、昨日もいっぱい撮ったんで、動画アップしたんで見てください。さあどこまで行こうかな。さ、ダイヤモンドコースに連結する部分まであるじゃんか。あそこまでノーカットで行くわ。じゃあ壁、パノラマコースでさ、壁、探したことないんだわ。意識したことなくてさ、これバナナパイプじゃない、これほら。これ、ちょっとしたバナナパイプじゃん。ほら、もう行くわ。ほら。バナナパイプあるぞ。バナナパイプ。まだでききってないね、バナナパイプ。うん、3つあったけど。壁さ、あるかなって思って探したことないんだ。ないね。尾根だからかな。尾根だからかな。まあいいや、探そう。うん、ひたすら探そう。ここをさ、あんまりみんなこう、あそこ、ウェーブじゃない、あれ何、あれ、ウェーブかな。あ、これウェーブじゃん。ウェーブっぽいじゃん。あ、自然ウェーブだ、これ。自然ウェーブ。うん。壁、ないね。いや、まあいいや、ひたすら探そう。壁探そう。ちなみに、このテクニカルコースはまだ閉鎖だね。閉鎖ですね。うん、まだだね。もうちょいだね。さあ、壁探そう。壁。うん。きついね。最高だね。壁ないね。今んとこないね。あの辺、まだか。よし、行こう。ノーカットね。ごめんね。間延びしてごめんね。壁。ほんとないな。この辺にさ、なんかさ、作りゃいいじゃんね。この辺。あ、キッカーとか。ふと思ったけどさ、あ、まあいいや。さあ、探そう。びっくりした。それでこれさ、どっち行こうかな。二手に分かれるんだよ。これ二手に分かれて、途中でまたぶっつくんだけどさ。どっち行こうかな。こっちにはなさそうだから。こっちにはなさそうだから。こっち行こうか。こっち行ってみようか。これ、急斜面の。これさ、今朝撮ったわ。パウダーの急斜面。よし、探そう。コブじゃねえわ。パウダー。壁ないか。おるやん、これ。なんこれ。下手こくと木にぶつかるな、これ。ここさ、釣り欄に死んのかな、ここ。所詮こんだけの森でしょ、あそこで繋がるんだわ。こんだけの森じゃん。なんかあるんかな。まあ、いいや。よし、壁。向こう側にあったんかな。この森さ、釣りがしやんよね。
ごいねこれ、うん、お、来た来た、みんな、これで合流ね、うん、どっちも似たようなもんだよ、向こうにも急斜面あるしさ、うん、あそこ壁あるじゃん、あ、ダメだ、ロープ張ってあるわ。さあ、ひたすら探そう、パノラマコースには壁があるの、あるのでしょうか。ひたすら探すぞ、ノーカットで。みんなも動画見ながら探してください、動画見ながら探してください。楽しいな、ここが。これいいじゃん、これ。俺さ、このアルの挑戦始めてからさ、 YouTube ホレーって口癖になったな。そんなこと言わんかったんだよな。ホレー、これ見て、ホレーっつって、これ何、これこれこれ、はあ、これこれ面白いな。これサムネにしてくれんな、コンピューターさ、 YouTube のコンピューター。これさ、ほら大きいから、これこれ、ああ、これ面白いね。いて、木が痛かった。あ、これ壁あるじゃん。これ壁発見。壁だ。俺あの木くぐっとったところ壁だわ。ここも壁、ちょっとした壁。ほれ。壁あるだ、ほれ。あっちじゃないな。柵してあるでな。まあ、川があるでな、川だな、あれ多分。ここは谷底だしな、谷底。これ壁じゃん。あるじゃん。壁。壁あるじゃん。まあ、今朝も撮ったけどさ、ここ。やっぱここだけなんかな。パラダイスコース。はあ、あ、こんだけか。あ、来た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 。よっ。よっ。こんだけか。百歩落ちて、ここさ、行き過ぎるとさ、谷底落ちるな。はあ、谷底、壁の頂上を、壁、ゲレンデ。はあ、まあ、うん、はあ。ここさ、みんな滑ってさ、壁にしてくれりゃいいんだけどさ、あんまりみんな滑ってないね。はあ、ああ、はあ。壁っちゃ壁だけど、ここじゃ遠心力でこっちに力持ってっとるで、ここには来にくいんだよな。で、パラダイスコース終わりで、あそこがもうダイヤモンドコースね。うん。はああ、さっきキッカーさ、整備しとったで。あ、また整備しとるな。またできんのか。嫁たキッカー、あ、いけるか。あ、嫁たキッカー、ん、嫁たキッカーの動画、アップします。ちょっと一点切るね。チャンネル登録よろしくお願いします。